はい、友野です。本日はですね、急行、傾向、輪行、遅延傾向、まあヤブロンスキー図の、説明を行って、まあ長かったですね、市街可視吸収スペクトルが終わりになります。こちらの傾向、急行、輪行、遅延傾向を理解するためにはですね、まずスピン多重度っていうものを数えられるように、なっておいた方が、その教科書を見てですね、意味が分かりやすくなりますので、まずはスピン多重度について説明を行っていきます。はい、こちらに示したようにスピン多重度っていうのは M イコール 2S プラス1という式で与えることができます。で、この S の中に入ってくるのが、上向きスピンが何個あって下向きスピンが何個あるかっていう式がここに入ってきます。ちなみにですね、上向きスピンのことを1/2、下向きスピンを−1/2とします。では具体例を通してですね、スピン多重度というものを計算していきたいと思います。まず、軌道にですね、上向きスピンと下向きスピンが1個ずつある場合、そのスピン多重度を計算してみます。1/2のスピンが1個と −1/2のスピンが1個ずつありますので、計算するとこう全部消えるので1となります。このスピン多重度1のことを別名一重項、あるいはシングレットと言います。では続いてもう一つの、例に入っていきたいと思います。このような、軌道が3つあって、上向きスピンが3つ、下向きスピンが1個の場合、計算してみます。計算すると1/2の上向きスピンが3つと下向きのスピンが1個なので、計算すると合計として3という、数字が、スピン多重度が出てきます。これもですね、先ほどと同様に30個、あるいはトリプレットという名称があります。で、ちなみにですね、20個はダブレットと言います。40個はクワトレットと、表現します。では、こちらのですね、急行、傾向、輪行、遅延傾向のヤブロンスキー図について、説明に入っていきたいと思います。では、前回こちらの動画で説明した、急行と傾向の関係がありましたね。面白かったですよね。後波長側にずれる理由とか共造関係になる理由、傾向についてまずは説明します。規定状態にある電子が、まあエネルギーを受けて、エネルギーの高い状態に遷移したと、この時に、そのエネルギーを吸収するのが急行です、ね、この電子が受け取ったエネルギー分を元に戻すために、戻る際に発光現象があった場合、これを傾向と言うんでしたね。傾向と言います。では、今回このスピン多重度っていうものが、必要になってきますので、こちら計算すると、こちらですね、規定状態における、シングレットという意味で、シングレットの規定状態、この S はシングレット、一重項という意味の S になって、この0っていうのは規定状態を表しています。では一方で、こちらは、どうなるかっていうと、こちらもですね、スピン多重度は、1になりますので、こちらのような状態のことを、まあ、やはりシングレットというんですけれども、第一遷移状態に、変異しているということで S1 と書きます。つまりこの S は先ほど同様、シングレットの一重項のシングレットだけど、この1は第一
というこの1がここに、現れてきます。つまり傾向を記号で表すと S1 から S0 への変化のことを、傾向と言います。では続いて傾向とは違って輪行について考えていこうかと思います。輪行が傾向とどこが違うのかを注目して、考えてみてください。先ほどと同様に、何らかのエネルギーをもらって S0 の状態から S1 の状態へ遷移します。で、このまま S1 から S0 に落ちるのが傾向ですね。では輪行はどのような現象が起きるかというと、この遷移した電子っていうもののスピンの向きが逆を向きます。このスピンが逆を向く過程のことを交換交差と言います。あるいは傾換交差とも言います。で、この上向きスピンになったものが、元に戻る際にスピンの方向をまた元に戻しながら、S0 の状態に戻ります。この時、発した光のことを輪行と言います。ですかね。傾向と輪行の違い分かりましたかね。じゃあこの輪行の状態のスピン多重度を、計算してみます。3になるので、先ほど S0、S1 と書いてありましたが、こちらのような電子構造を取る記号はトリプレットの T の第一遷移状態の1なので T1 と書きます。ですね。T はトリプレット、1は第一遷移状態を表します。つまり先ほど傾向は S1 から S0 への動きが傾向でしたね。では輪行は T1 から S0 への緩和が輪行と呼ばれます。で、同時にですね、遅延傾向っていうものも説明を行います。遅延傾向というのは、まあ当然ですね、遅れる傾向と書くので、傾向と似ているんですが、どのように電子が動くかというと、まず S0 の状態から S1 への電子の遷移が起きます。そして一旦交換交差を行い、スピンの向きが逆向きに向きます。そこでそのまま落ちるわけではなく、ここで落ちずに一旦また電子がですね、元に戻ってから落ちることを遅延傾向と言います。つまり輪行は S0 から S1、 T1 に行って最終的に S0 への緩和が輪行でしたが、遅延傾向はまず S0 から S1 へ行って T1 へ行って S1 に戻って S1 から S0 への緩和の時に生じるのが遅延傾向になります。教科書ではこの S0 や T1 や S1 というものが普通に文章中に出てきます。なので、スピン多重度っていうものを分かってないと、何が遅延傾向で何が輪行かっていうのが分かんなくなってしまいます。なのでこれ気をつけてねっていう意味で、こういう説明をしています。
じゃあ、今この傾向と輪行と遅延傾向のスペクトルの違いについて説明を行っていきます。今この傾向、輪行、遅延傾向の、記号で、示しました。で、先ほどのエネルギー順位図でも、もう一回簡単に記しますと、このようなエネルギーの位置関係にあります。そう考えると、まずは傾向スペクトルですね。傾向スペクトルが生じた場合、こちらが S1 からの S0 の傾向スペクトルです。ここですね。一方で輪行である T1 から S0 への緩和は、先ほどの S1 から S0 への緩和に比べて矢印が短くなってますよね。つまりエネルギーが小さいということは、高波長側にシフトします。つまり傾向に比べて輪行というのはより高波長側にスペクトルがシフトします。さらに縦軸の大きさですね。傾向に比べて輪行はなぜ、急高度が、モル急高度が、低くなるんですけども、急高度が下がるかというと、一回スピンの向きが逆に向くっていうのは、別名スピン筋性遷移と言います。筋性遷移と書いてあるように、スピンが逆向きに向くっていうのは、確率として下がるっていうことです。つまり縦軸の強度としては、傾向に比べて、低くなってしまうのが、輪行の特徴です。では遅延傾向はこのスペクトルのどこに出るかっていうと、 S0 から S1 に行って T1 に行って、また交換交差で S1 に戻って S0 に行きます。つまり遅延傾向も S1 から S0 への緩和の際に発光する現象です。つまり原理的には傾向と同じ位置にスペクトルが出ます。このように、スペクトルが傾向とほぼ同じ位置に出るとヤブロンスキー図から考えることができます。またなぜ急高度が、非常に小さくなるかというと、2回のスピン筋性遷移を、回するために輪行よりもさらに急高度としては可能性としては下がってしまうために、そのスペクトルの強度っていうのは非常に弱い値になります。これが傾向と輪行と遅延傾向の違いとスペクトルの大体の出てくる位置関係です。ですかね。ちなみに、今回は書いてありませんけれども、急行スペクトルは傾向スペクトルに対して共存関係でより低波長側に出ますので、こういうような、波形が考えられるかな。この赤、遅延傾向ね。では、ここまでを一旦ですね、まとめていきたいと思います。まとめると言ってもですね、これまでかなりですね、内容を、少し省いて、説明してきたこのボキャブラリーについて覚えてもらいたいと思います。遷移して緩和する際、この緩和の現象を別名、失活過程とも言います。
この失活過程には2つあります。失活過程には2つあって、光科学的過程と光物理的過程があります。これまでやってきたのはこの光物理的過程のことです。で、光物理的過程にもまた2種類あって、放射過程と無放射過程があります。では、この放射過程について、何があるかというと、熱を出すか光を出すかの違いがあります。まあ、つまり赤外線を出すか紫外線を出すか、まあ、可視光線を出すか、まあ、いろいろあるんですけども、我々の目に見える、光を出すか熱を出してしまうかの違いがあります。この熱放射とルミネッセンスがあります。ではこのルミネッセンスの中に、何があるかというと、また2つあります。ルミネッセンスの中に自然放出と誘導放出があります。自然放出の中が先ほどやった蛍光、遅延蛍光、あるいは輪光になります。誘導放出が、まあ、よくねプロジェクターとかで使うレーザーのことになります。では、この無放射線維についても、まあ、こちらのようにまとめていきたいと思います。無放射は2種類あります。無放射線維の中には一次過程と二次過程があって、一次過程のことを無放射線維、まあ何も放射しないで遷移することですね。で、二次過程っていうのの中に二分子症候というものがあります。さらにこの無放射線維の中に無放射線維の中にスピンが同じものとスピンが逆転するものが入ってきます。スピンが同じものを内部変換、スピンが逆向きに向くことを先ほどやった交換交差と言います。はい。で、最後ですね、これまで蛍光や輪光や遅延蛍光、あるいは球光などを学んできて、まあ色と光について学んできましたが、例えば蛍光物質に関する研究も行っています、ね、蛍光物質ですね。で、それに関してどういった条件が証拠、つまり光を失ってしまうのかっていうことも最後に簡単に、羅列して、この授業を終わりたいと思います。証拠の条件、まずは濃度です。例えば濃度が濃いと、光っていうのは照光しやすいです。照光しやすいものとして動的照光と静的照光があります。つまり動的っていうのは、冷気状態と気体状態が、まあ、相互作用することによって光を失ってしまいます。あるいは静的照光っていうのは、気体状態同士のエネルギーのやり取りで、電子がなくなってしまうという現象です。2番目と3番目として常時性イオンの共存と酸素分子の共存があります。これは、それぞれ常時性イオンと酸素分子のエネルギー順位がこの電子の移動の際に、関わってきてしまうため、例えば輪行とか遅延傾向のようなエネルギーが高くなったものが規定状態に落ちる前に違う物質に取られてしまうんですね、そのエネルギーを。そういった意味で、光らなくなってしまいます。こういったものが共存することによって照光というものが起きます。濃度と同様に温度が高い場合でも照光現象っていうのは起きやすくなります。十原子効果というものがあります。
その有機物や、まあ、有機物に、重原子を導入することによって交換交差が起きやすくなる現象のことを重原子効果と言います。まあ、これによってスピン筋性繊維が緩和されるために交換交差が起きやすくなってるっていう現象があります。こちらは、どちらかというと、まあ、症候現象というよりは、いかに蛍光を輪行や、まあ、あるいは遅延蛍光、まあ、ずっとですねこう光ってられるっていうような、現象において、重要な、考えになってきます。はい、では、今回、授業を行ったのは急行、蛍光、遅延蛍光、輪行、まあ、ヤブロンスキーズっていうものを用いてスピン多重度から、それぞれの、繊維と緩和の過程を学んだかと思います。で、またそれら蛍光、輪行、遅延蛍光っていうものが、スペクトルとしてどういうふうに出る可能性が高いのかっていうことも、学びました。そして最後に症候現象です。これまでどうやったら光るのかっていうことを学んできましたけれども、どうやったら光んなくなってしまうのかっていうところも、大事な内容です。これについては、濃度や常時性イオン、まあね、共存物質ですね、温度や、っていうものが非常に深く関わってくるってことを、が分かったかと思います。はい、では本日の授業はこちらで終わりになります。